太陽の下の18歳は、1963年に公開されたイタリア映画である。映画関係のデータベースなどでは、太陽の下の18歳という表記がなされている例もある。カトリーヌ・スパーク主演の典型的アイドル映画であり、ビーチ映画のプチブームの最中に作られた。アネット・ファニセロ主演、ビーチパーティーを思わせる青春コメディだが、ビーチのようにシリーズ化はされることはなかった。音楽はエンニオ・モリコーネが手掛けた。ジミー・フォンタナが歌った主題歌ツイストナンバー9は日本版シングルでは太陽の下の18歳と題され、その B 面にはジャンニ・モランディが歌ったゴー・カート・ツイストがサンライト・ツイストとして収められた。後者には日本語カバー版が各社共作で制作されたが、その日本語題はサンライト・ツイストのほか、恋のゴーカートなど様々なものとなり、特に好み、7のカバーは、太陽の下の18歳と題されたため、単に太陽の下の18歳といった場合には、ツイストナンバー9を指しているのか、ゴー、カートツイストを指しているのかが判然としない状態になっている。ありがとうございます。